じゃあ次はこれ。あ、かわいいかわいい。これでいこう。お疲れ様です。ねえねえ、最近ずっと何のゲームしてるの？今みんなやってるアプリログレス、私も始めちゃった。ログレスってあの CM の？売上が落ちてるな、君ならどうする？リミットブレイクが良いかと。なるほど、そうか、個人のレベルをアップさせ、売上アップ、そう、まるでログレスのように。ログレスのように。1000万ダウンロードへ、剣と魔法のログレス。ログレス誰だよ。あの CM いいよね。マイヤ、もしかしてまだログレス始めてないの？うん、まだやってないよ。いや、 CM も面白いけど、実際にやってみると超面白いから、マイヤも始めてみなよ。うん、私も始めちゃおう。今日本中で話題のスマホゲーム、それが剣と魔法のログレス。迫力ある戦闘シーンや装備の着せ替え機能が楽しいと大人気。全国のプレイヤーとつながって一緒に遊べちゃうのが人気の秘訣なんです。RPG って難しいイメージあるけど、私にもできるかな？できるよ。操作方法はすっごく簡単なんだから、うん、まずは自分のキャラクターを作るの。髪型や顔とか変えれるんだね。面白い。見て、ピンクある。ピンク？ピンクアフロもある。アフロが可愛いんじゃない？ちょっと待って、顔ね。あ、これ、眉どっち系？これ眉。目がクリッとした方が眉だから。これ？これでしょ。これ赤ちゃんみたいじゃない？なんで？じゃあこれにするね。じゃあこれ。決定。それじゃあ、いよいよクエストへ出発。よし、頑張ろう。あれ？横にいるのミオ？そうだよ。オンラインだからいつでもこうやって他の人と一緒にゲームを楽しめるの。すごい、ミオンのキャラクターかわいいね。でしょ。こうやって装備を変えておしゃれして遊ぶのもログレスの楽しみ方の一つ。マユもどんどんクエストをクリアしてアイテムゲットしようよ。うん、頑張る。わ、戦闘。あー、どうすればいい？いや、落ち着いて。攻撃する相手をタップするだけで OK。 あとは自動で戦ってくれるよ。よっしゃ。お、本当だ、来た。お、マユ強いんじゃね？あれ、頑張れマユってこのメッセージミオンが送った？そうだよ。ログレスは戦闘中でもいつでもチャットできちゃうの。うーん、そうなんだ、面白い。でしょ。あ、私用事があったんだ、お先に失礼。一人じゃ不安。後でチャットで連絡するね。ログレス王国だよ。スマホで遊ぶ新時代の RPG、 剣と魔法のログレス。来週は楽しく使えるチャット機能を詳しく紹介。お楽しみに。